ターンはちょっと途中のアクションが高かった感じでしたかね。これはどれはどんな賞ですか？そうなんです。なんかこれもずっとそんな動きでしたけど、ゴールしました。タイムは1分10秒52と1分10秒52とC プラス NV の次は28とみんなの憧れのコーナーになると途中は50番のアクセルにかなりの選手をするや特にこの入ってるこういうアクセルの練習は普通はターンは肉のキレ折り返しも若干キレからのキレを出しての折り返しでしたという人間の入浴に早くに熱さあ最後の方は1分4秒694秒台出てきたさあ BMTR プラスですがターゲットタイム1分4秒6まで上げてきたぞさあいよいよ